遅れちゃいました。収まってきたんで配信したいと思います。なんでだろうね、本当に私も755まだやってるんですよ。もうちょこちょこつぶやいてます。なんでだろうね、もう今日はずっと朝から痛くて、お腹がなんかね、腸が痛いなと思ってたんだけど、普通になんか胃も痛くて、結構胃も痛くてですね、なんか多分もう荒れてんのかな、お腹が、お腹痛い。今日もあのお買い物行ってきたんだけど、お買い物中もお腹痛くて2回ぐらいかなトイレに駆け込みました大変です、本当に。で、なんでこれこんなシワついシワシワなの、しかもここアイロンかける、ピッて変わらんか。星ありがとうございます。星ありがとう、大好きさん、ふうこさんもありがとうございますね。病院行こうかなと思ってきました。なんでこんな痛いちゅう、あと1週間お腹痛かったら病院行こうと。大好きさん、星たくさんありがとうございます。インテリアクザさんもこんばんは。 X がいい、あーごめんなさい、 X さん、なんかさ毎回つぶやくのにさ躊躇しちゃうんですよね。そうだ、 X ね、なんかと思った、 Twitter ね、 Twitter。 大好きさん星ありがとうございます。755やったらさ気軽につぶやけるんだけどなんやろ、あの X のあのなんか気軽さってあんまないですよね。でもちょっとね、ツイッターで言った方がよかったな。3日前に食べてない、何も食べてないからもう痩せちゃうんですよ。この1週間ぐらいで2キロぐらい痩せたよ、びっくりですよ。水木もなんでこうなっちゃったかな。大輔さん星ありがとうございます。レアルマドリッドさんもありがとうございます。応援してる、カツサンドさんありがとうございます。で1週間長い、マジでなんかちゃんと飲ん、おお最悪や最悪や、コップの中に今ゴミを捨てようとしたらコップの中にビオフェルミンのカスがビオフェルミンの私の飲んだビオフェルミンのゴミが私のコップの中にダイブしちゃった。見えない、排除しちゃうか可愛いお水木、お水木です。おみちゃんとおみちゃんのコラボレーションでした。たじたじさんありがとう、くまちゃん、くまちゃんだぜ、ありがとう。たじたじさん、あー白じいさんありがとう、アイスクリーム食べてパクパクパク、あーありがとう、大好きさん、よしおさんもありがとうございます、アイスクリーム、星もありがとうございます、あ星ありがとう、たくさん星投げ完了です、ありがとうございます。猫好きレッツさんもありがとうございます。痩せるね、いやなんか食べないからそれ痩せちゃうよねっていう感じだから、3日ぐらい本当に全然何にも食べてないの最近。なんやろうな、なんですかねこのお腹の痛さは。755ぜひよかったらフォローしてってください緊張してんのかな、私そう自分のそういうなんか緊張してるとかもなんかストレスとかも分かんないタイプなんだよね。分かんないタイプやけんさ、こう体に出てはもう出てもなんでかなって思っちゃうタイプやけん、そういうのもあるんかな。いやでもさすがにないと思うけどな。なんやろ、やばい、やばいのやっぱり。じゃあちょっとそろそろ、でもねうちのおかんにね相談したんですよ。なんかお腹、毎日お腹痛くてさ、
毎日あの胃腸が痛いっていう話で言ったら、あるあるよお母さんもそれとか言って、毎日あと1週間は続くねそれとか言ってました。うちのかあと1週間は絶対お腹痛いよとか言って、なんか菌がいんのかな。大輔さんたくさんお星様ありがとうございます、ありがとうございます。深夜様ありがとうございます、おめでとうおめでとう。年齢書いたけど、なんか配信で言わんければとりあえずいいかなって思ってるところです。え、じゃないとなかなかで難しくない、私の誕生日ですとか言って、何歳かは秘密みたいなSNS でいやなんかね難しいなと思って、気にしなくていいと思う、別に私言われてないし書かれてもないから、なんか多分本当に厳しかったら私言われてると思うけん、多分大丈夫なんだと思います、SNS は一応ねとりあえず配信では言わないようにしてるけど、夏バテかな、早くない、でもさ水飲まなすぎて夏バテしたのかな、夏バテ夏バテ、おいしてる、75分で、で今日は12時からおみずきのカウントダウンをしたいと思います。キラキラ完了ありがとう、こんばんは小野みずきです、よろしくお願いします。なんでルーなの、おみちゃんでしょ、さっきリュウさんから電話来たよ、23歳のおみちゃんこんにちはとか言って電話が来ましたね。23歳のおみちゃんとはもう喋れないのか寂しいとか言ってました、双子の相方が。何を言ってるんでしょうね何を言ってるんでしょうか、おかしな兄弟です。24時から誕生日過ぎてるんだよ、え、なんでさ、あ、そっか、あ、そうだそうだそうで、45分かな、45分かな、45分からかな、あ、違う、40分からだ40分からカウントダウンで20分までかなだったかな、そうそうそうだ、何分にしようかなってめっちゃさ迷いよったら忘れちゃった、そう確か40分からにしたんだったね。こんばんはこんばんは、あ、わかったわかった、オフでもなんか電話は来るっぽい多分なんか電話のオフはまた別なんかな、普通にお電話通知切ってても家族から電話来るんだよなってもう最近気づいた、なんか電話はねなんか別なんかな、やけんとりあえず電話線でっていう連絡だけしましたみんなに、今日暑くなかった、あ、今日でも私さめっちゃさニット着てましたよ、暑かったのかな、めっちゃニット着てた、ニットじゃないやこのセーターみたいな、ね、あれもシワシワなのこの服、綺麗に畳んでたんですけど T シャツ綺麗にさ畳んでこうコレクションみたいにしてるんですよ、そっから取り出したのにもかかわらずシワってる、なぜなぜ、みずきちゃんこんばんは、こんにちはレモンちゃん、ねえなんか大人の一番早だれ見たんかな、あ、違いました一番早いのはフィジーちゃんことフィジーちゃんでしたDちゃんでした、さっき連絡来たよ、おめでとうみ、どうせ起きれないから連絡しとくねって言って。今日は世界一かわいいな、え、髪伸びたやろ、やばいでしょこの髪の伸びの速さ、異常です、水木のお腹の痛さと髪の伸びの速さは異常です、こんにちは、いとしさんもこんにちは、
今日は可愛いねって、なんでもう着てるんだよ、早いやろ、早いっちゃ。皆さんこんにちは、フォローもありがとうございます。尾上瑞希です。長崎県出身20、うわ言っちゃう、長崎県出身の尾上瑞希です。よろしくお願いします。遊びに来てよ、こじこじくん、ありがとうございます。初見さん、初見さんやって、こんにちは、こんばんは、こばっちさんも尾上瑞希です。よろしくお願いします。もう後ろ地面についてるのでは、え、そうだよ、みんなに見えてないとこで私の後ろの髪地面についてるんだからねついてるんだからね。マジで髪伸びるの早いっちゃけど、早すぎて今日も外羽にしました。こんばんは、外羽にしましたよ。だってもうこれ長すぎでしょ、ほんとどうしたらこう長くなるんですか。本当はもうちょっと短い内巻き、外羽、え、外羽って言った私、外羽にしたかったのにさ、気づいたらなんかめちゃくちゃ長いんですけど髪、なんでこんな髪長くなっちゃったのねえ、髪長すぎでしょ、異常異常こんばんは。やば、熱っ。もう配信してるとさ、なんでこんな熱くなるんやろ、喋ったら熱くなる、気のせい。しゅ、こんばんは。5センチぐらい、え、もう本当だよ、本当。もうなんでこんな、今日は月が綺麗、え、そうなんですか、さすが私の誕生日月もお祝いしてくれてますわ。名前出てるんだっけ、私美しい月で水木です。今更やけど、美しい月で水木さんです。よろしくお願いします。もうすぐ AKB の撫でるよね、え、撫でる、な、撫でる、え、そうなん、なんそれ、どういうことどういうことですか。そう、暑くなるもん、喋ってると。え、そうなの、明日満月だって、やだ嬉しい、なんか誕生日の日に月が綺麗なんて最高じゃない。ほほほ、やばすぎこの髪の長さ、なんでこうなった、なんか変変やな。こんばんは、みそ汁さんも、木戸地さんもこんばんは。輝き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 大猿にならんし、大猿じゃならんよ、そんな可愛くない大猿は。え、今日ね、この間、ああめっちゃ夢の話していい、興味ない、していい、興味あるやろ、みんな、皆さん聞いてみてください、聞いてみて聞いてください。私の今日マジで超怖い夢を見たんです。え、イノシシ？でっかいイノシシが突撃してくる夢を見たんですよ。もうあれめっちゃ怖かった。もうめっちゃストレス。私もしかしたらストレス溜まってるかもしれない。夢で毎日怖い夢を見る。で、怖い夢で起きるもん。今日もめっちゃ怖くて、イノシシがズズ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 ズンって来て、私にドーンってして、かぶっっていう、噛まれるっていう、噛まれたの、とりあえず私は。もうなんで噛んできたのイノシシ、マジで普通になんかめっちゃ怖かったです、あの夢。鍋さんの恨みかな、恨まれてんのかな、私生活感ある、恐ろしさでしょ。イノシシだけマジで今日イノシシで起きたもんね。全然怖そうじゃない言い方なんだけど、え、マジで怖くて結構ストレスだった、本当ね、夢の中でなんか、くっそイノシシめずっと思ってた、本当に。おいちゃんなんかイベントさ、今ね、ティフデビュー2024っていうティフでの再デビューのオーディションに参加してます。お腹鳴った参加してます。今3位なんですけど、イベント最終日がまさかの私の誕生日、明日
になります。明日が最終日です。なのでもう早く終わりたいもう早く終わりたいっていう気持ちが一番ですね。一番で1位を取れたら明日で配信が終了なんですけど、明日1位取って絶対に合宿を決めたいと思いますので、皆さん応援よろしくお願いします。あちちちちあちちちちあちちちち、皆さん1位ありがとうございます。しなげ完了です。やっぱ私ってこれさ、もしかしてこう最終日に向けてお腹が痛いのかな。私は意外、そうは思いたくないんだけどさ、もしかしたら緊張してんのかな。なんか今までいろいろやってきたけんさ、イベントも、まあ確かにその度に緊張してたな。ずっと前からドキドキしてた。応援してるよ、ありがとうございます。応援よろしくお願いします。和弘さんもありがとうございます。 あと1日楽になるよ。本当に本当に、なんかさ、その先のことを考えたらさ、ちょっとまたお腹痛くなってきそうだけど、Wi-Fi がね超微妙で、とりあえず明日までは持ってくれ持ってくれっていう気持ちで今いるんだけど、 Wi-Fi がねちょっと微妙なんですね。Wi-Fi、 うちのここの家の Wi-Fi がちょっと微妙なんですよ。それでこの間の配信で1時間だとか2時間だったか、結構長めに Wi-Fi を切って配信したもんだから、めっちゃ速度制限が来てるんですよ。もう 月末だし月末だからね。だから決勝とか行くとかなったら、ちょっと配信のその Wi-Fi がちょっと心配やなと思って、Wi-Fi が切れできんっていうのは、この間みたいに Wi-Fi がなくなっちゃった使えないってなった時にギガが使えないんじゃないと思って、もう速度制限来ちゃったね。さっき気づいたもん、なんでこんな遅いんやろ、外でね使ってる時に。ああこの間配信したけんだと思って、なんですよね。くるくるさんありがとうございます。リンさんも配信してるの？ギガ無限無制限にしよう今月だけとかできんかな。毎月ね、ギガは私は15ギガしか使ってなかった。この間15ギガだっけ10ギガだっけ。めっちゃすでに大台に立ってるから、ここのアドバンテージある。ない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 、全然ですよ。私本当にもうハートはチキンです超チキン野郎なんで、ドキドキしてます。ずっと、なんならもう3月ぐらいからみんなに発表する前からずっともうドキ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 、縄文ドキ、縄文ドキです。月末でもない月末でしょう。かわいい、ありがとう。尾上みずきです。応援よろしくお願いします。あ、確かに。ちょっとどうやって増やす、なんか増やし方あるんかな。今から増やせるのかな。あ、増やせんのかな。こんばんは、こんばんは。配信者で15は少ないかも。だからさ、いつも Wi-Fi に頼り切ってて、 Wi-Fi を完全に信用してるっていうか、毎回 Wi-Fi に結構高いお金払ってるんですよ。配信があるからいい Wi-Fi をっていうことで引っ越した時にね、 Wi-Fi で私7000なんか7000いくら払ってるの。高くない？ちょっと高いんだよ、みんなより確か。で Wi-Fi いいのを使ってるのにもかかわらず切れるんですよね、ここの Wi-Fi はお邪魔します。さん食べて、ありがとう、ありがとうございます。そうなんです。なんで引きこもり尾上って言われてるんだけど、巷では言われてないか引きこもり尾上は
家にしかいないんで15ギガで余裕で足ります。13ギガとかでいけたよ。だってもうだって外に出ないからさ、外には出ないし、外には出ないし、 Wi-Fi は切って使うことないし、ほんと十分ですよ家の時はね。けどなんか突然ね切れるんだよな。20分経過しました。俺でも制限で6000円で、え、安っ。どこですかそれ、安くない？こんばんは。安いね。やっぱ安いとこがいいですよ。最近私んちの電気代がめっちゃ高いんやけど、なんでなんでこんな電気代高いっちゃろ。ギガ保険お願いします。いやだいやだそんな嫌だ。化粧のことなんか考えたくないよこんばんは。たくさん、そうですね、まあまあでもいつでもできるんで、それはあの、いや暑いんだけど耳真っ赤っかや。暑いよ。暑いけどなんかここがさ気になってめちゃくちゃアイロンかけてしまう。あちちです。あちちいちいち。お腹空いてきたな初見さんこんにちは。あ、上尾水清氏138人、ありがとうございます。明日のためにね、明日のために確かにちょっとどれだけ残っとるか見らんといけん。さすがにね、一回追加したことあるんだよね。ギガ数増やしたことあって、入院してる時に去年めっちゃお金かかったんだよねなんかさ、先月からあの上げとく分には言っちゃけど、なんか突然その月にギガ増やすってなると意外とね高いんだよね。あれね、だって5ギガぐらいで3000円とかするんだよ、たったの5ギガで。あちちいちですよねえ。怖いよね明日。ちょっとそれだけ見とこう。いやなんかとりあえずね今んとこ Wi-Fi 大丈夫なんですよ。今日はね、今日は大丈夫そう。明日の朝ちょっと見て、 Wi-Fi ダメそうやったら追加せんといけんな。めんどくさいよね。そんな保険でかけるの、保険でああいらんかったなってなるあでもあれか、もしかしたらあれかもしれない、使わなかったら繰り越しみたいなできるかな。そしたらいいね。生きがい、ありがとうございます。国陽さんありがとう、ありがとうございます、ありがとうございます。はた、ありがとう。皆さんサッカー好きだけど見らんといけん。見らんといけん183。私なんて言った、なんて言いましたか。応援してる、ありがとうございます。本当だよね。あ、昨日はねあの余裕だった。お時間昨日やばめっちゃギリギリやなと思って、昨日大丈夫かなと思ってあの配信時間見たらあと10分ぐらい大丈夫だったけん、配信切れとる間はカンニングじゃない、カウントされてないんだって気づきました。8Tシャツ着てるやん。そうだよ、これはいつかな、これ後ろ、これねなんだっけ、これいつだっけ、これあれだこれあれですよこれあれですよ、ちょっと見えるかな、ほらこれあれだよなんだっけ、ツアーファイナルです。47の素敵なあの街、47イエーイ
ツアーファイナルの T シャツです。可愛いでしょ。最近こっちが裏かな、多分ね。まあでもどっちでもいいや、可愛いけこっちのままでいいや可愛いよねこれ、めっちゃ。国陽さんありがとう、2時ありがとう。国陽さん2時、やば鼻かゆ、2時よくしゃべりそう2時ありがとうございます。持ってる？あ、これそっか、みんなももらえたっていうか買えた買う感じなんか知らんけど、みんなも持ってるんだ。一緒やね。首ちょっと詰まっとるわ今シンメシプル、なんだそれは、なんなのさそれは、聞いたことないび。指せば様ハートありがとうございます。ん、チケット全 落選かな。え、そんな、そう、頑張った水木さんありがとう。ご苦労さんありがとうございます。普通にこれグッズであったんだ。そうなんだ。確かにでも全部埋まってたな席。こんばんは、今でも覚えてるよ、景色覚えてる。結構ね、あんな大きなステージでも見えてたよ、みんなのうちわとか。おみぴっぴっていううちわが見えてたもん前の方だったけど。こんばんは、造語シンメトリーとリバーシブル、あ、リバーシブルね、知ってるよそれ。こんばんは。これねマイクつながってないんですよ全然、実はマイク全然つながってないので、つなげるか。おっと、占い行ったことある？あるよ。あ、この間占いしたんだよ私、めっちゃ当たってた、びっくり。星ひとみさんの占いしたんだけど、めっちゃ当たってました、びっくりしました。ラジオ番組みたいって。マイク入ってるかな。こんにちは、尾上瑞希です。イエーイ、大輔さんありがとう。星ありがとうございます。本日は5月21日さあ何の日でしょうマイク声通りすぎてうるさい。皆さん本日はなんと5月21日です。ついに明日はみーちゃんの誕生日。誰コニーの日とか言ってるの、誰だよコニー、コニーって誰だよコニーはどこの誰、コニーよりもおみーちゃんの誕生日でしょ。おみずき応援してる、ありがとう。前夜祭ですよ本日は。前夜祭か、いや振り返るとね、ほんと濃い1年でしたね。誕生日、サインはビーチュ、お兄さんお誕生日おめでとう、まあそうなんですけどそうなんですけども、コニーちゃんよりおみーちゃん、聞かなかったこそに、こんばんは。おみーちゃんもお祝いして、コニーちゃんはすいません存じ上げてませんけど、双子の相方ももちろん同じ誕生日です。一緒ですよ誕生日は、5月22日双子なんですよ。知ってた？みんな未だにね DM とかでなんか双子の相方のあのことを載せたりすると、え双子なんて来ますね今でもやけん思ったより知られてないんだなって思いますね。
双子です私。女の子との双子って思われるけど、めっちゃ男。おいしてる日向さんありがとう。双子ですよ、めっちゃ双子。双子一セットでーす。なので兄弟は上も下もいないです。そうよ、あんま出ないね。リュウさんとちっちゃい時の写真とかは出したことあるかな、ツイッターとかでね。あれだあれだ、成人式ぐらいじゃない、成人式の写真ぐらい。三つ子、いつ子。三つ子ちゃうわ、ダメだよ。おかんは全然もう二十何歳も離れとるけん仲間にはできん。双子だし知ってるでしょ、どうせ存じ上げて。そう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 、こないだも話しよったっさ、リュウさんと。俺さ、ちっちゃい時さ、みーちゃんにスカイラブハリケーンやらされよったよねとか言われて、一緒にしてたんじゃなかったんあれって言って、結構みーちゃんがあれできるんじゃないとか言ってやりよったよみたいな言われて、そうやったっけって。で私がしかも乗る方、こう足こう2つこう足ポーンって飛ぶじゃんね、私が言ってたらしい、やるぜ俺らも立花兄弟になるぜって私が言ってたらしい。面白いね。 T シャツシワシワね、なんでこんなシワシワなの、おかしいよね。あんな綺麗に、マジで見てほしいんだけど。あ、でももしかしたら、いや洗った時にもうシワシワだったってことか。アイロンかけなきゃね。応援してる、ありがとうございます。私が言い出したらしいよ、ウケる。私の要望でやってたらしい、やらされてたっていうね。スカイラブハリケーンはでももう正式に言うと、ゴールがないといけないんだよ。ゴールをポポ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 ポーンって蹴ってせんといけん、せんといけんけん難しいんですよ。あ、畳んだけんか、悔しい。あんなコレクションみたいに綺麗に畳んで入れてんのに。おしなげ完了です、ありがとうございます。得点王になったの。関係あるの。うん、いや私結構なんかマジでちっちゃい時めっちゃアホだったんですよ。信じられないと思いますよ、今の私を見てると。信じられないと思いますけど、めっちゃアホだったんですよ。めっちゃアホだったんです。なんでかっていうと、あのビーデルさんを見て私も空を飛べるんじゃないかと思って。だってビーデルさんってさ、人間だよねみたいな、サイヤ人の血入ってないよねとか言って、なんで空飛べたんビーデルさんってって言って、こうやって気をためる練習をしたりもしてましたね。信じられるやろ。いや信じられんと思うよきっとみんな。けど昔は大バカモンっていうかアホチンだったから、こうやって集中集中って言って飛べませんでした。全然飛べなかった。でなんかホイプルみたいな、なんかグミをセンズだと思い込んで、サッカーの試合の前に食べて、気合いだーとか言ってましたね。アホだー、アホだったー。ピュア好きです。前も練習してたから俺一緒じゃん。あ、今思うとさ、めっちゃさ、なんか可愛くない、そんなことやってる私。今その時の私を見たらめっちゃ可愛いと思うんだろうな、アホくて。一生懸命修行だとか言ってました。修行してたな、ちっちゃい時。小学生あるあるか、プールでやられてる子がたくさんいたね。プールで。あ、プールでもね、私は全く泳げなかったから、あのプールの海の上を、あのなんだっけ、あのなんだっけ、あの海の上を走るキャラクターなんだっけ、忘れちゃった。
忘れちゃった海の上を走るキャラクターがいて、絶対走れるわと思って、私もプールの上を走る練習もしたけど全然走れなかった。忍者ハットリくんじゃない、氷水の上歩くね、歩きたかったんだけど歩けなかった。トモさんありがとうございます。え、なんそれ、列海王知らんよ知らんよ、エリマキトカゲじゃない、アラレちゃんじゃないよ。あ、ミスターインクレテブルみたいなやつ、ミスターインクレテブルみたいなやつ、真面目にそう思います。え、そうでしょう。だから多分相当アホだったんだろうな、私って、相当アホだったんだと思う。で気づいたら20言えない、20歳になりました。はい、気づいたらなってました。で明日また1歳年を取ります。尾上さんは1歳年を取ります応援してる、ありがとう。あ、いいな、チキ、え、エイトさんって、エイトのエイトさん、エイトのエイトさん、タララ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 ララのエイトさんですか。ほら、ありがとう、ほら、ありがとうございます。尾上瑞希です。手紙いつ届く、え、モロ来てない、モロ来てないよ、早く来ないかな。セラタマさんもありがとう、アイスクリーム、アイスクリーム。あ、二度目まして、こんにちは、のーりしおさん、こんにちは、尾上瑞希です。明日誕生日ですよかったらお祝いしてくれると嬉しいですイベント中なので、ちょっと今年のお誕生日だけは厚かましく言わせてください。すいません、今年のお誕生日だけは皆さん応援していただけると嬉しいです。もう来年は絶対言いません、もう配信もしないでいいぐらい、来年の誕生日いや、いいぐらいですよ本当。今年だけはちょっとうるせえなこの女って言われそうやけど、すいませんすいません。トニーさんこんにちは、フォロー、あ、違う、ファンレベルありがとうございます。初訪問もありがとうございます。配信してよ、あ、じゃあ来年はもっと大きなね配信、こんなひっそり一人でじゃなくてできるといいね、なんかね言うてはりますし、すいません私も心が痛いんですよ、この配信期間、応援して応援してって、もう自分でも嫌なんですよありがとう大好きさん、お星様ありがとうございます。来年は何しよっかね、どんな配信になるかな、全然苦にならない、え、本当に苦にならない。こんばんは、おばけさん、大好きさん、星ありがとう、たくさん、東京ドームで、東京ドームで、えー、まあそう、まあいいですねいいですね、それはめちゃくちゃありがとうございます、遠慮なく、いやマジで本当、うん、マジで言いづらい、言いづらくて困っちゃう、もうちょっとなんか本田圭佑さんを見習わんときゃフォローしました、ありがとう、フォローしてるやんか、くまくまこんばんは、エルミチさんもこんばんは、可愛いから応援したい、え、本当本当にそんな言ってもらえるぐらい可愛かったらいいけどさ、翼さんもありがとう、お紅茶、ね、めっちゃ喉渇いてるの今、超喉渇いてて、めっちゃお水飲みたいのにさ、だってこれだもんなんかさ、めっちゃゴミがさこの中に入ってしまって飲めなくなっちゃった、コップ持ってこようかな、喉乾いちゃった。現場イベント、うわ、来年はそれやな来年はそれで決定やん、来年はみんなで現場イベントで、私がみんなに去年はありがとうございましたっていうような、わー素敵素敵、
喜んでるみたい。本当に？本当かい？本当かい？星投げ完了ありがとうゆきさん。りゅうさんは一緒やわ。一緒でしょ。双子って実はフォローしてない。本当に言ってる？どうやって確認するんだろう。確認できない。絶対してるはず。おめでとうありがとうじいさんさん。この上みずきは20歳になりました。なんでもう言えない、年齢言えないの。マジで本当に難しいです。配信してる中で、配信でお誕生日を祝ってるって。ゴミの部のやだ。そうあららですよ。開始の確認まんじゅう、確認まんじゅうば買うてきてって言って買ってこんといけんな。メンバーが祝ってくれる。幸せ。それは来年生きてるから生きといて。それはそれは生きといてよ。水分はいっぱいの。そう飲みたいっちゃ、めっちゃ飲みたいっちゃけど、ここにゴミが入ったんだもんね。しかもね、しかもこのビオフェルミンっていうこの汚いゴミがピチュンって入ってっていう感じです。来年から30代やめてよ、やめてよ。あとちょっとですね。めっちゃ言いたいけど、まあ別に言う必要ないか。でもお誕生日にさ年齢言わないの結構面白いけん、いっかいっか。まだめちゃくちゃ若いでしょ。じゃあ言いたくなくて言ってるわけじゃ、言ってない、言いたくなくて言ってないわけじゃなくて、なんか言っちゃダメみたいな暗黙のルールがあるみたい、このオーディション。そうやけんね、一応言ってないっちゃけど、20ですよ。潔癖症。それ潔癖症やん、私めっちゃ。大丈夫ですか、ややこしい。そうなのよ。お水もね、今めっちゃお腹が痛くて毎日。そうお水もあんま飲まん方がいいかなって。潔癖症みたいにする。そうだよ、飲めない私このゴミが入ったお水は。そうビオフェルミン買ったよ。全然治らない。ビオフェルミンあんだけ、あんなにビオフェルミン飲んだらお腹痛いのすぐ治るよとか言ってたんだけど、全然治らん。もうビオフェルミン好きじゃないそうらしい。なんどういうルールなのそれ。1時間に一口ずつの。もう飲みたい。この配信終わったら飲もう。あと何分ですか大輔さん。あと何分かにもよるな。あまりにもまだ長かったらお水持ってこ、コップ新しいの持ってこよっかな。フォローありがとうございます。尾上みずきです。よろしくお願いします。残り30分だって。30分か、長いな。飲みたい水。俺の素手で握ったおにぎりを食べさせてあげた。この顔を。嫌だ。私誰の手でも嫌だな、素手のおにぎり。自分でも嫌だもん。自分で、おにぎり、おにぎりしても嫌だ。自分でもラップがいい自分の手でも嫌だ。超潔癖症です。せいろがんかとかさ、今日帰ってくる時めっちゃずっと昨日の配信でせいろがんがいいぞ、せいろがんがいいぞってみんな言ってたなって思ってたもん、帰ってくる時。でもせいろがん飲んだことないし、どこに売っとるやろうと思って飲めないんですよ。買ってこよう、せいろがん。どこに売っとっちゃろ。薬局に売ってる？それってなんかあれ？あれですか？ちゃんとした病院で処方されるやつ？それとも薬局とかでも買えるのかな？自分でも現着に受ければ暇だよね。まあ、ね、あ、そう、1日2時間までなんですよ。でこの枠を1時間20分にしてるんで、次の枠もう一個枠残ってるんですよ。なので11時40分からカウントダウン配信します。皆さん絶対に夜更かししてください皆さん夜更かししてくださいよ。わがままなんですよ私は。もう本当に
お寿司はでも食べれますね。おにぎりはなんか自分でも嫌だな、なんか手でにぎにぎしちゃうの。あ、コンビニは大丈夫だな。薬局にあるんだ。匂いはきつい。え、そうなの？基本潔癖だね。え、そうなんですかね。私周りも、あ、確かに結構潔癖な人多いかも。どれくらいクッズストアで打とるって、ブックオフに打って、本当？九州におるよって。どこにおるん？福岡ですか？薬局じゃないと買え、あ、薬局で買えるの？飲み屋とかで。そうなんだ。そうなんだ、臭いんだ。あ、1時間15分だって。あ、そうだった。はい、ありがとう。お寿司は買わない。お寿司はなんかね、いけるな。私のこのよくわからん基準があるんだよ。40分から、はい、45分間。アメンボさん、ありがとう。鹿児島ですか？鹿児島やったらカルカンっていうお菓子が美味しいけん食べてみて。カルカンっていう、私大好きなの、カルカン。こんばんは。ろくろくにびめさん、ありがとう。アイスカフェさんもありがとう。大好きさんもお星ありがとうございます。カリンと落ちてる、カリンと食べるか。落ちてるカリンと、もう落ちてる時点で何も嫌よ、いくらドーナツでもカリン糖でも。でちょっとなんか残り30分もあるらしいけん、1曲ぐらいお歌でも歌おうかね。何にしようかな、何がいい。盛り上がれ盛り上がれみたいな歌がいいですよね。いいですよね。カラコウインクあるよ。カラコウインク。ね、あれ、あ、さっき初日聞いてたよ。ちょっとね、何にしよっかな。これにしよう、盛り上がりそう。47がいい、やっぱりカメラ目線あざだって。ここ選ぶときずっとこっちやもんね。エイトちゃん、あ、全然エイトじゃなかった。デデデデデデ。エイトにしながらなかった。どこかで桜の花びらがはらりと風に舞うように、終了。なんか音でか。あ、これか、ここで調整するんだ。ごめんごめん、声でかすぎて自分の声全く聞こえんかった。このカラオケの一発目のさ、声音のでかさ毎回びっくりするんだけど。音でかすぎや、音でかすぎたよ、びっくりしちゃった。何にしようかな。
エイトの曲何がいい？エイトの曲は頑張らんまたいそう。毎日聴いたらさ聞き飽きるかなと思って。みんな、ん？エイト曲は何がいいかね。エイト、エイト、で盛り上がる曲ってもう1曲しかないやん。でも毎日歌っててさ、水木って呼んでいいよ。アマジョバグ好きですって。私も好き。主人公あれね、あ、好き、大好き大好き大好き。何でしょう。おほほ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 。いいね、夢のルート。これしか勝たんよね。お水着のデビュThank you.
ありがとうございました。たくさん星、ハート、ペンライト、ありがとうございます。音符ありがとう。皆さん超こんばんは、超こんばんはでございます。ありがとう。コールも皆さん楽しかった。楽しいね、カラオケは。このマイクめっちゃね、有能っちゃもん、めっちゃ有能なの。音めっちゃ拾ってくれるけ。55分経過しました。残りあと20分ぐらいか。ありがとうございます。あはおいはおはは、あ、拍手ありがとうございます。楽しいね、これは楽しいわ。星空を君には、私知らん人も おらんか、知らん人知っとる。私のデビューした時のお披露目の曲でした。なんかね、たまに握手会でお披露目やったよねって言われますけど、違います。お水木は一人で劇場デビューでした。うん、喉大丈夫、喉乾いてんだけどね、ずっと大丈夫だよ、ありがとう。初訪問の皆さんもこんにちは、尾上瑞希です。今 TIFF でデビュー2024参加中です。今3位なんですけど、絶対明日には1位になりたいです。明日誕生日です。お祝いと応援よろしくお願いしますお願いします。じゃあどんどん行こうということで、なんかありますか、リクエストは。アイドル曲にしようかな、盛り上がりそうやけん。 AKB でも HKT でも NMB でもいいですよ。何でもリクエストくださいよ。リクエストくださいとか言いながら全然、ね、おー、いいね、いいね。あれ、これにしよっかね。お最高かよ、最高かよ。え、HKT さんの、あ、12秒いいね、これにする。知られてないけど、まあ、今日のバッグなんだか重くて、そう誰かに持ってほしかった、だからちょっと頭を絞ってハートをついてみた。甘いため息ひとつちらりと見
4時間、3時間で誕生日です。看護書き上げながら試すように反応を見るわ。水着筋肉を触らせてよ、どれくらい硬いの。女の子には興味津々、たくましさ見てみたいのよ。どんな感じなのか、ワクワクしてるわ。上腕にときめてセクシーだね、全部持って。ありがとうございます。レッキーさん、ありがとう。ミス様、フォローもありがとうございます。でした。お水木、水木です。イエーイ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 。ちょっと誕生日前にテンションが上がってきましたよ。優勝ありがとうございます。残り10分ちょいですって。10分ちょいだってあっちゅう間やな。10分で1曲歌えるか。もう歌えんじゃん。10分。ランキング読みますか。紙飛行機がいいの。あれ、審査員さんいるの。こんにちは、尾上瑞希です。尾上瑞希です。今日はカラオケしてます。今日もカラオケやってます。何も歌ってないタイミングだった。今来たばっかりなの。もう終わっちゃうよ配信。親父の一番長い日なら歌える。え、なにそれ。何の歌なのそれ。知らんよ。もう一曲、じゃあ何にしようか。何がいい。 NFB さん、え、何がいい。ザ・アイドル、さだまさし。え、確かに審査員さんいらっしゃるんだもんね。いるんですよね。違って、え、歌っていい。じゃあえ、じゃあもうみんながさ、もう聞きたくて仕方ないやろうけん。待って、47の方が良かった。やばいやばい、47だったかな。もう間違った。とりあえずいいじゃん。もうアイドルとはかけ離れてる。さだまさしさん、ありがとうです。がんばんらんばん、なんでんかんでん、がんばんらんばん、がんばんらんばん、あいちゃこいちゃ、がんばんらんばん、がんばんらんばん、どいでんこいでん、がんばんらんばん、がんばらんばん、わいちゃおいちゃ、がんばらんばんね。わい、なんばしよっと、なんで泣いとっと。苦しかと、つらかと、悲しかと、よかよか言わるまで、泣いて泣いて、元気読んで、どちゃこちゃ、どげんか、すですで、負けられんけんね、力とっとっと、わいはかの手で、ほうてで、一見、どんけんね、起き上がるよね、まっとっけん、よか、いつで、でてこまと、でんでらげんわ、出てくるわ、でんでんでられんけん、でんでこんけん、こんこられんけん、こられられんけん、こん。ランディンコンディン、ガンバランバン、ガンバランバン、あいちゃんこいちゃん、ガンバランバン、ガンバランバン、トイレンコイレン、ガンバランバン、ガンバランバン、わいちゃおいちゃ、ガンバランバン。全然アイドル感ゼロですけど、楽しいね、ガンバランバンはやっぱし。ナンバヨットで言われそうやけど、今日も今日って言って、がんばらんばです。
頑張らんといけんよってことですよ。わいばたなめなれぶくれんごとせんばたい、むねんみいしあげて穴のほげたとね、よかよかそげんときこそわらんばたい、あしたもあるたい、わらおでわい、なんばしょっとそげきつかとね、すいたかほうでのいとおめてさらかんでとんけんね、くるんごたとね、まとばてあんまやたらちゃんぽくてぬてんでなれんばってくくるばってんてんでなれんけんべーってこんけんこんこられんけんこられられんけんこんぞ。ヌーだけ聞き取れたって、あもうおらんって、ちゃうはっちゃけちゃう、いいてんでらりゅうば出てくるなって、てんでられんけんてーてこんけんこんこなれんけんこなれられんけんこーんこんがんばらんばなんでかんでがんばらんばがんばらんばあいちゃこいちゃがんばらんばがんばらんばおいちゃん頑張らんばんね、頑張らんばんばんね、こんでん頑張らんばん、頑張らんばん、あいちゃこいちゃ頑張らんばん、頑張らんばん、といでんこいでん頑張らんばん、頑張らんばん、あいちゃおいちゃ頑張らんばんね。ここで深呼吸が入るんですよ皆さん。フィーチャリング鬼月でした。イエーイ、これで審査員特別賞は鬼月ですかね。これは良くも悪くもきっと、よく悪くもか知らんけど、多分審査員さんの印象には残りました。どこの言葉を喋っとんだこの子は。この子は何を言ってんだってことで、きっともう夢にも出てくんじゃない、もう夢にも出てきそうな歌だったでしょ。え、涙だれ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 ねえ、そういう時こそ笑うまたい明日もあるたい笑おうで言いますよ、夢の中でも。おみちゃんはきっと審査員さんの夢に出てきますように。残り5分、じゃあランキング歌いません。ランキング読みます。グローバルな人材が求められている。グローバルじゃないんだけど、だんだん覚えてきました、かわいい。ありがとうマロンさん、だんだん覚えてきたってばい。ありがとう大好きさん、たくさんこんな歌、かわいい歌あったんだ、インドネシアロジャパンジャパンジャパン、長崎もよくわけない。それ何より、はい、何よりです。じゃあランキング読みますね、残り5分なんで。第13位、和弘さん、ありがとうございます。第12位、アメンボさん、ありがとうございます。第11位、 662BPM さん、ありがとうございます。第10位、ふみさん、ありがとうございます。第9位、しんやさん、ありがとうございます。第8位、つわささん、ありがとうございます。第7位、しろじいさん、ありがとうございます。第6位、たじたじさん、ありがとうございます。第5位、いとしさん、ありがとうございます。第4位、第4位、レクサーさん、ありがとうございます。第3位、コクヨさん、ありがとうございます。第2位、エビサマさん、ありがとうございます。第1位は大輔さん、ありがとう。大輔さん、本日もたくさんありがとうございました。皆さん、次の配信は11時40分から。一番大事、カウントダウンです。カウントダウンね、もうしわくちゃや。おーみーちゃん、おーみーちゃん、3、2、1、パーンってなるかも。じゃあ今から私もカウントダウンに向けていろいろと準備をしていきたいと思います。
寝ちゃダメですよ。ダメだよ。いつもにマイク仕入れたの。え、これ去年の誕生日だよ。結構前から持ってるんだ。いいでしょう。おーみーちゃん、またね。おみずきが優勝、おみずきが優勝、楽しみにしといて。カウントダウンだよ。カウントダウン TV、 カウントダウンショールーム、日本ハム勝ちました、ありがとうございますって。おめでとう。やっぱ日ハムだよな日本ハムだよね。日本ファムファイターズだもんね。ファム、おめでとう。イベント待ってる。このオーディションに勝たないともうおみずきと会えない明日ゴルフなもんで。ゴルフ行くの？おみずきの誕生日にゴルフに行くの？いいよ、行っても全然。配信までに戻ってくるならこうやって来てよ、ちゃんと私の配信までには。お時間です、怒らんといて。しぶとく匂いで、しぶとくって言うなし。しぶとく1位にも行くよ。会えないと会えるよ、このオーディション明日1位取ったらお時間がち。ではでは、そろそろ皆さん用事してたらすいません。あつ強めにちょっとかけとくよ寝落ちしないで。では皆さん、本日もありがとうございました。次の時間は11時40分からカウントダウンします。ぜひ一緒にお祝いしてくれると嬉しいです。では皆さん、また2時間